母がまだ若い頃僕の手を引いてこの坂を登るたびいつもため息をついたため息つけばそれでする後ろだけは見ちゃダメと笑ってた白い手はとても柔らかだった運がいいとか悪いとか人は時々口にするけどそういうことって確かにあるとあなたを見ててそう思う忍ぶ忍ばず無縁坂噛みしめるようなささやかな僕の母の人生